大王詩人記のお話をいたします。音楽も素敵でしたし、もうほとんどもうあの CG の合成のドラマが本当に綺麗で、どんな話って思う。どちらかというとそのファンタジーな感じ、神様が出てきたり、その4つの動物と、それからあの、ね、そのファチョンカイ、火の天と書く、これはもう全くの創作で、そういうような宗教思想、あの団体はなかったわけですけれども、でもそのヨン様が演じた主人公のその王様は実在の人物なんです。やはりでこの人が皇太道あるいは皇太王という、あの2つの名前が資料に出てまいりますが、でこのいついた人かっていうと、この人の知性、自責を刻んだ大きな石碑が今の中国遼寧省の王緑江の北側で、実は日本が日露戦争の後で出て行った時、日本の考古学者、日本の歴史学者がここまで行って拓本にとって、それでその研究が非常に盛んになったんです。で日本人がどうしてそんなに熱心に研究したかと言いますとですね、この皇太道王妃にまだ多分ですね、仁徳天皇よりもっと前ぐらい、その頃の倭王が軍隊を率いてここまで来たって書いてある。だから確かドラマにね、最後の頃にね、南に攻めていった、百済に攻めていった倭の軍隊と戦って、ちらっと出てきた。でもまああんまりそれを歴史的な話をすると物語が台無しになるとか、あるいはその日本のことは言わないようにしようと思っていたのでメインではなかったんですけれども、実はその皇太道を主人公にはしていますけれども、でもドラマは それよりももっと前の2000年前の神代の話から始まっていましたよね。でその私が今日なんでその話をわざわざ取り上げるかって言いますとですね、その舞台が全部がこの今の朝鮮半島の外側の話なんです。この高句麗という国の始まりの話だったんです。あの次回チュモンの時にもその話をするんですが、実はチュモンっていうのはこの皇太道王の祖先の話で、その皇太道王妃に始祖、始まりの人はチュモンというと書いてあるんですね。だからあの血縁の関係で、大王詩人記が少し後の話で、チュモンは前の話でも、大王詩人記は実はチュモンを通り越したもっと前の神様の話を頭に持ってきて、その1回目見てとっても嬉しいというか面白かったのが、熊族と虎族の争い、この熊と、ね、虎の話っていうのは実は大変あの韓国の人には馴染みのあるダンクン神話に出てくる話。ダンクン神話ってご存知です？北朝鮮でお墓が見つかった覚えてます？1993年、金日成主席が亡くなるちょうど1年前、お墓の中には3メートルの骨が見つかった。神様の骨だから真っ白で全く汚れてなくって、で玉のように白い美しい骨だった。でですね、北朝鮮ではこれを電子常時性共鳴法という特殊な分析をした結果、5011年前の骨であるということが分かったと言って、コンクリート製の弾痕量を作って、今でもその平壌の近くに大きな量を作って、これがつまり朝鮮族の子孫である。この弾痕が古朝鮮、その中国より昔の朝鮮の王様だった。これがいつできたかと言いますと、13世紀なんですね。で13世紀の、お坊さんが三国遺事という本を書きまして、その中に初めてそのダン君の話が出てくるんですが、ちょっとそれ面白い話、つまりこの大王詩人記はこれに基づいているので、どんなその文献が書いてあるのかってことを紹介します。ですね、ファヌンという天の神様の、お妾さんの子が人間界に興味があったので人間の地に降りてきた。これがあの初回でヨン様が演じたあの白髪の神様、これがその三国遺事の頭に出てくるダン君のお父さんなわけです。でそのファヌンは
神様の木の下に降りてきて人間の地を360年治めた。この時同じ穴に虎と熊がいた。あの動物の虎と熊なんですね。それでその神様に人間になりたいと訴えた。それでファヌンはよもぎを一握りとニンニクを20個渡して、これだけ食べて100日間我慢して、穴の中にいたら太陽の光見ないで我慢したら人間になれるだろうと言った。虎は諦めて途中で投げ出してしまって続かなかったけれども、熊はそのまんま頑張って100日も経たないで21日目に女になるんですね。でところが熊がまあ、化けたじゃないですか、熊がこう変身した女は夫が見つからなくって、でだから子孫が残せない。それでもう一度ファヌンに夫になっていただけませんかと。それでファヌンは今度は自分が人間の姿になって、このクマが変身した女と結婚してできた子供がダン君なんです。でその人のお墓が見つかったと、こういう順番なわけですよね。でこのダン君というのはその結局ずっとですね長生きして1500年間朝鮮を統治した。だからもう完全な神話なんですよ。それでその後中国の方で周っていう春秋戦国時代の周の武王が自分のその自分が滅ぼした殷の王族を朝鮮に要するに統治させるために起こしたので、ダン君は山の中に隠れて山の神様になって1908歳で亡くなったと13世紀に書いてあるわけですね。でこれがそのダン君神話で、なのでダン君が治め始めた時から今は5000年だと。で朝鮮ではその古朝鮮5000年で、中国5000年じゃなくて5011年ってちょっと長く言ったのは、その中国に飲み込まれないためのやはり今新しくまた新しい神話作んなきゃいけないっていう、そういう物語なんですね。で実際には韓国でも李承晩ラインで今揉めてます、竹島で揉めてる、ああいうことを結構日本が嫌いで非常にナショナリスティックなことをした李承晩って言うんですね。で李承晩の時は暖気を使ってたんですよ。暖君要するに西暦も嫌いで日本のも嫌。それでその日本は天皇の今私たち平成21年ってちゃんと持ってますでしょ、だから自分たちもそういうものを持ちたいと、世界のグローバルだけでは嫌というような気持ちがこれに出てるわけです。なのでその太陽大王詩人記の物語に政府も後押しをしてみんなで熱心にドラマを作る理由は、その朝鮮人は古くからいたんだ、で2000年前のそのランクなんとなくね、ただあんまりね、チュモンは今度言いますが、チュモンの方がもっとね本格的に、朝鮮人のそういうことを言ってて、大王詩人記の方はもうちょっとファンタジーっぽく SF っぽく、でも自分たちの古い時代の話として、古い時代から文化があって朝鮮人がいてっていうことを韓国人が作ってる、こういうドラマなんです。だから日本はですねこの頃歴史もんについてあんまり熱心でもないし、でその韓国ドラマはやはり過去こうあったらよかったのにこうでなくちゃいけない、こういうふうにしようっていう非常に強い精神でドラマをどんどん作っているので、まあ、私たち楽しむ分にはいいんですけれども、やはりそれぞれの背景を知って、楽しむ方がいいなと